ありがとうございます。次はウガンダに舞台を移してということで、ウガンダっていうのは。これ本当は5分とか10分とかやらなきゃいけないんですけど、もう私は死んでしまうのでこれぐらい。マイクは持つ時と持たない時とそれぞれなんですけど、セリフが分かんない時ちょっとマイクで口をやったりとかいろんなやり方があります。でも時には施設によってはマイクがないのでマイクを置く時もあります。結構こう音が聞いたら分かるようにバンツーの言葉っていうのは、子音母音子音母音の繰り返しで日本語ととても相性っていうか音が一緒なのでとても似ていると思います。じゃあ最後に